ファンスタディ。2番、ゴルジ装置は細胞分裂の際に染色体を移動させる。答え、×。ゴルジ装置は素面小胞体のリボソームで合成されたタンパク質を濃縮し、糖をつけるなどの加工をし、細胞膜へ送り出す機能を持つ。細胞分裂の際に染色体を移動させるのは中心体である。とりあえず登録しとこう、無料だし。